どうもおはようございます。今週も国会は空転するしね、いろいろ大変なのに何ですか。三浦の事件が一番話題になったりね、アメリカ大統領選挙の話がね一番話題になってるんだよ、あっちこっち行ったら。あお前日本人かってね、と思うんだけども、うん、どうなのかね、うん、日本のニュースっていうのはね、うん、本当にあの日本だけの村新聞であるという見方もある、ね、本来は世界のニュースを書かなきゃなんないんだけど、世界のニュースを入れなきゃなんない日本でね。そうそうそう、だからつまりあの今東というか北欧あたりでもって揉めてる、あのいろいろありますよ、何々スタンドかじゃない、うん、いやチェチェンとかあっちの方の問題なんか大変なんだろうけど、うん、まあ、こんなちっちゃい、うんうん、それよりもその何オバマって街が喜んでるとオバがやるみたいな話、まあ、後でね、はい、パックンが今日来てるから、ね、あよしよし、アメリカ大統領で三浦ね、三浦、三浦ね、家元ね、なぜねあの三浦事件を報道するとき、今だよ、うん、今のテレビが三浦元会社社長って言うんだよ、うん、で普通だったら容疑者とかなんか他のこと言う、あるいは三浦和義でもいいし、うん、元社長ってなぜ言うか分かる？分かんない。社長らしい仕事なんかしてないんだけども、元社長とか言わないと容疑者っつったら冗談じゃないの。容疑者とつける名前だけ出しゃいいじゃねえ。だから三浦和義でいいんだよ、うん、市でもいいけども、うん、呼び捨ては後で訴えられる。そう、三浦に訴えられてみんな負けてるんだよ日本のマスコミ。だけどなんだぞ、俺らの番組だって下に野瀬陳平氏って書いてねえぞ、野瀬陳平としか書いてない。そうだな、訴えるか。でもそれは出演者だから。あそうか、三浦は出演者じゃないんだから。出てるから出演者じゃねえの。いや出演者だ、あれ撮ってるだけだよ。だね、いやいや、どっちかって言ったらあの野郎出たいって料件があって、出演者の料件あるよ。それはね目立ちたいだからね、うん、犯罪でも何でもあいつやってんだろ。いや当然やってますよ。やってないよ。やってますよ。やってなくて人間ね、うん、牢屋に放り込まれるんだったら狂うよ、うん、もちろん。あれは楽しんでる、むしろね。楽しんでんの。楽しんで、万引きだってね、金あるのに万引きやって捕まって話題になるって、それが嬉しいんだから。病気話題になれば何でもいいんだ。病気ですよ。だったら半殺しにしとけよったの。いやだけどさ、半殺しは面白くねえか。だって そういうより逆転無罪というので、片っぽ2つ彼の事件あって、片っぽ有罪、片っぽ逆転無罪、日本はだよ、はい、だけど今回はアメリカ許せませんよ。ロスで起きた事件について、日本で無罪だろうが何だろうが関係ないと。こっちはね、アメリカの法律で裁くと、うん、そこで懐かしい名前が出てきた、うん、シュワちゃん、カリフォルニア州知事、シュワツネガー、うん、俳優が、あれがサインして三浦をロスに持ってきなさいと、うん、サインして頼んじゃったよ、サイパンの知事、はい、サイパンはアメリカの自治領ですから、はい、アメリカと同じですから、はい、あのシュワちゃんがここで出てくるとは、うん、えサインだよ。ついでに言うとね、あのサイパンとかあの辺があるでしょ、その、うん、マイクロネシアですね、いやね、小さいところね、全部アメリカの自治領、クックだとかやるよね、あれがね、どこの治療にしようかっていうの今は知りませんがね、うん、みんな集まってね、うん、集まってやるときはその頃は日本語でやってたんだね、うんうんうん、ね、でどこにと必ず日本が一票入ったっすよ。よくその通り、うん、戦時中日本が占領しててね、うん、日本語喋る人いっぱいいる、パラオなんか全くそう。それでいい政治を引いたらしいな、うん、今、まあ、アメリカがね、いやいやその頃日本もな、あその名残があるのは事実だけど、まあ、いや今回はね、シュワちゃんがサインした、それはいいんだけどね、うん、もう三浦はね、アメリカにもう移送される、アメリカ引っ張られるね。引っ張れりゃ下手すりゃこういうことになるんだろう。いやこれなんだから今もうすでに、あそれをそう釈放しろだろ。いや問題は向こうでもってこれをうん、この程度にするかこの程度にするかって、もっとするに決まってんじゃない、向こうは裁くんだから、うん、分かった。それで早い話が、うん、重罪になるか、うん、なりますよ。実行犯もアメリカじゃ分かってるっつうんだ。日本は喋ってて嬉しそうだなお前ら、お前も噛んでんじゃねえか。違う、はい、人の不幸は蜜の味、うん、嬉しい、うん、楽しくしょうがないよ、うん、もうあと 2,3 年でどうなるか分かんない。さっきの顔と全然違うもん、こんな顔してたやつさこれがもうこの方が、ま、もう一つ、はい、ジミー迫田思い出す、うん、ああジミー迫田ってのは知ってるから。あれはウエスタンじゃないの、名人、はい、ジミー迫田ね、ロス警察でもってね、この三浦事件を捜査担当してた、うん、復活してね、復活ったって現職じゃないけども、うん、今度手伝う、うん、こういう名前が出てきてね、いよいよね、三浦何がしが、ロスで裁かれてカルフォルニア州の、ね、うん、人気が得たいとかね、人に騒がれていたいっていうのはね、うん、誰にもなきにひもあらずですよね。自己顕示欲、顕示欲ね、分かりそうなもんじゃねえか、どうなるかっていうの。病気なのよ、病気か、目立ちたい病気。日本だったら
日本なら病気って言うと大概助かっちゃうじゃないか。だから日本だったら無罪なんだよ。それが、ね、病気で無罪じゃねえんだろ。あれ病気じゃないよ、もちろん。やってねえってことだね。やってるんだ、やってるんだけども証拠がねえってのが、実行犯の名前がはっきりしないから成立しないと、裁けないと。これが日本の。あいつが撃ったんじゃないの。あいつは撃ったんじゃない。あいつは撃たれた。撃たれて病気になって、カズミカズミって叫んだの知ってるでしょ。知らない。有名だったよ、27年前。お前みたいに三面記事読んで暮らしてるのと違うからな。分かったよ、まあ、それじゃあそれじゃどうでもいいや、今いや良くないから。それでね、うん、それでそのおだってじ殺してくれと頼んだっていうのも頼んで、だから誰かに頼んだんだよ。で女房を誰かが分かんないの。そう、誰かが当人が当人がやったかもしれないの。当人はやってない、自分は撃たれたの。誰かに撃たれたの。自分じゃ撃ってない、その時あれ思ってない。それから目撃者がいた。だから別のやつが撃った、三浦は倒れた、そして彼の妻は死んだ、撃たれて10年死んだけども保険金が入った、うん、また、返さざるを得なくなったとかいろいろ揉めたんだけど、最終的にはロスでは、ね、犯罪を起こしたやつの、ね、取り調べも裁判も一切してないと。だから持ってこいって正論だよ、うん、ものは。でまあ2、3回報道されるけどそれでおしまいだろうな、うんうん、でも分かんないな。刑が決まった時は日本はワッとだ。アメリカじゃ無視されますよ、27年前の事件。だからアメリカじゃワッとならない代わりに日本でワッとなるという変な国だね、この国も。うん、この番組も変な番組だけどな。この番組はご覧のスポンサーの提供でお送りします。おはようございます、道平陽子です。さて気象庁は桜の開花予想を発表しました。列島トップの早咲きは静岡や高知の今月26日、東京は平年より1日早い27日ということです。それでは今日もニュースからどうぞ。あの現職の頃にね、随分昔だけども、うん、強行採決ありましたよね、うん、強行採決、うん、で強行採決の裏話は置いといて、はい、今回ね自民党が衆議院の予算通過をね強行採決でやった。先週の金曜日やったの、これまずいんだよ。今週の月日ぐらいにやればこんなに揉めなかったけども、民主党がついに5年なんで揉めないの。え、時間を少しやね、週末だからキリのいいとこでやっちゃおうってんで、この強行採決無理がある。なんとだけど伸ばしたが良かったの、うん、それは土日置いて月曜日ぐらいにやると民主党もこんなに閣下怒らないで顔がある程度立つんだよ。まあ、よくやったん、強行採決。はい、もう向こうでどうしようもないっていう言い訳を与えといてやっといて。そうそうそう、強行採決と 何時の大体この頃に強行採決あるよと、うん、よく言われたじゃない事前に。ああ、ね、俺その頃漫談でね、うん、その強行採決ってのは何だっていうとね、うん、その例えば父ちゃん、おうおう父ちゃんの稼ぎが悪いと、そうするとその母ちゃんというのの社会党が先頭になって、うん、な他の国民というあの子供に対して、うん、父ちゃんはだらしがない、うん、だらしがない父ちゃんと言うんだ、うん、言うけど自分じゃ自分が父ちゃんの代わりに働きに行こうなんて一つも言ってないんだ。父ちゃんは大事にしとかなきゃ困る。いやいや、そうそうそう、てめえが行こうなんて言わないね。ただだらしがないって、うん、そうすると自民党はどうするかっていうと、その晩一晩寝て、うん、早い話がやるわけだよ、うん、ね。父さんとあるとどうしたの、だって私金曜日父ちゃんにやられちゃったもんつって、で私バラク持ってて、例えが露骨だよ。え、例えが露骨に言われると分かんねえんじゃねえかと。あったあった、ね、それでまた父ちゃんはだらしがない、あ父ちゃんはこの延長でずっと昔から女じゃん。でもその間にガス抜きしてるでしょ母ちゃんたちはね。そういうさガス抜きで社会党はごねてごねてごねて顔が立てば大体強行採決 OK したじゃない。そうよ、ね、一種の芝居だったね。いや OK にも何も今言った通りやられちゃったんだもん、しょうがない。そうなんそうなんだけども、父ちゃんなんだ。今回の強行採決はちょっと違っててね、うん、強行採決の後でね、信頼関係が失われたからもう1週間初めから1週間審議拒否します、審議拒否しますという宣言をした。昔の社会党はそこまでバカじゃなかった、うん、民主党はね1週間だからね全然何もしない、空転。だけどそれは国民にすごく迷惑をかけてるっていう事実をどういうふうに彼らが解釈してんの。だからそこまでね頭が回ってないらしいんだけど、らしいったってものの基本じゃない。いや基本だよ、
一日空転すればこんだけかかるってのは金もかかってる、国民の税金も出すからね、ああましてやね、空転させちゃいけないんで、ああ今回ね、道路の特定財源をどんな無駄遣いしてるか、いい加減かっていうことを追求するチャンスなんだよ、はい、ちょびちょびとはやってるけど、うん、1週間空転させちゃダメなんだよ、ここでやるべきなんで、いいチャンスをもったいないなと思ってますよ。なんで空転させとくの？あ、そこで、うん、ね、つまり信頼関係が戻るまではやらないと小沢さんが言ってる。もともと信頼関係なんてねえじゃん。ないよ、与野党はないじゃん、駆け引きでやってんだから、うん、だけどもね、小沢さんは解散総選挙に追い込むってまた言い出したんだよ、うん、これ3月の末にもしかして、ね、大混乱が起きるかもしれない。なぜってところ、予算案というのは衆議院通過したら30日経ったら自然成立ですよね、うん、我々は何回も経験した、うん、あと予算は成立しても予算案ですから、財源つまり裏付けるお金の法律がいっぱいある、うん、これが参議院でパーになっちゃったらどうにもなんない、うん、はあ、それで大混乱が起きそうだ。パーにしてですよ、パーにするってことは国民に大迷惑をかける、大混乱、大迷惑にかけたと思ってわーわーと、あ、大迷惑かけた、さすが民衆党だねって喜ぶ。そこまで、そこまで国民は、それに近いじゃないか。だからそこまで読んでない、最後に落としどころを考えてると思うんだけどね、民主党は、うん、思うんだけども、ああこれの分からないのはね、参議院の民主党の連中は一回当選の若いやつばっかで経験がないから、うん、何が起きても収拾するだけの知恵がね、あるかどうか、これはもともと知恵なんじゃないのを前提に置いといて、あの親分なりやな、小沢なんとかっていうのはやりゃいいんだろ、だって何か言って知恵があればね、何か言うよ、それはどうのこうのって言いますよ。知恵がねえんだから、右向け右、右に走れってや、走るだろやつら。でも小沢さんはね、小沢さんはいつでもね、行き詰まっていい知恵がない時には反対だっつってね、絶対許さねえとかって言ってるんでね、今そのパターンなんですよ。一つ問題は、我々の時は初めからさ、委員会を開きますよというようなあれはなかったじゃない、うん、ね、あの強行採決の後は空転、今回はね、委員会開きますよって決めて、そしてね、自民党から大臣が待ってんだよ。で30分経っても共産党しか来ないんだよ、うん、民主党はじめ来ない、出てこない、うん、そして定速数が満たないから流会、つまりおしまい、今日はできませんって、これがずっと続いたんだよ今週、うん、こんなバカなことはないよね、バカなことはないって、それ諌めたってやつら聞かねえんだ。だけどさ、いい、何が言いたいかって、チャンスだったじゃん、うん、予算委員会1週間やってね、いかに道路財源いい加減に役人が使ってるかってことは、状況判断ができないのね。その通り、バカって言うんだよな、うん、その通りだよ。状況判断ができないから結果は間違いに決まってるよな。今間違えつつあるが、しかし最後は国民をね、大混乱、国民生活大混乱させるまでに何か知恵が出んじゃないかと、周りもマスコミもある程度思ってるけど、わからないんだよこの時点では、うん、そのぐらいにちょっと心配なんだけどね。誰が、ねえ、何がやるかね、心配のつらいやん、お前何心配、国民生活だってみんな、三浦もお前が噛んでるってみんな思ってるしね。待てよ、この民主党誰も思ってないよ。民主党だってお前思ったからね、下手すらこうどこでも入ってっちゃうようなやつだからね。ちょっと待って、民主党と組んで何が面白いんだよ。分かんない、やりかねない、やそれで金踏んなくってね、みんなの名前書いてやってね、冗談じゃないよ本当にもう、ね、全部濡れ衣ですからね、うん、もうこの人はね、油断も隙もなんないんだよ。一生懸命言い訳してるとこ見たら本当の意味があるってことだな。先生はそれで他にない日銀の総裁はいいよね、あんなのよく言ってくれた。もうあいつなんかニコニコ笑ってて、なんか一見感じないよね。今の日銀総裁の福井じゃないよ、ああこれはもう終わるんだよ、ああ、ね、その後新しい日銀総裁の人事、これはね、本来金融は政治から中立でなきゃいけない、ああそれで世界の銀行が見てる、銀行っていうか金融筋、お金が世界のマネーが見てるんで、ああ日本の中央銀行ですから、はい、日本銀行はその総裁がね、決まらないんじゃなくて誰もダメ、反対だと言ってるこの民主党、政争の具にね、うん、日銀総裁の人事をしてるんだよ。これもちょっと本来は誰が決めるの、あれは。え、政府が決める。政府ってことは自民党ね、結局はそうです、はい、だけども与野党協議の場に政府が提案する、さあそれがいいかどうかということを審議しながら、最後は人事案件といって国会でやりましたね、はいはい、今回は初めからダメだって言うんだから、こいつはダメ、誰ならいいの、だからその誰ならいいの、お前ならいいのかね、何が分かんないよ。いや、向こうに言ってんな、誰でも言ってんね、身を言ってんだよ。違うよ、候補者はいるけど、うん、誰だと民主党は言ってこないで、自民党、政府自民党が出した人物、今武藤さんって大蔵省にいた人ですけどね、この人の名前が出て、これは絶対ダメだっつって、小沢さんがガンとして譲らない、さあどうなるって、空席のままでね、
来週迎えたらえらいことになるよというのが日元気のあの日元気じゃないよ、いやいや 日銀だよ日銀か、大してからねえやな、字は似てるや、似てるし、その見てるやつも大したつもりさまさま見てる人は分かってるんだから、そうか、それで、あそこ の, そのに総裁室 の, その総裁のところに座るやつはいないんだね、今空席、今っていうかこの時点はまだいるよ、いやずっと空席でいいやねんや、ダメダメ、さっき言ったでしょ、金融の中心で何が起きるかわからないんだ今世界経済は、うん、金利の問題もある、サブプライム問題もいろいろある、うん、その時に日銀の総裁がいなかったら、総裁って言わなくてさ、うん、名前書いてね、うん、あジャーマネとかね、いやなんかその、うん、J リーグじゃねえんだから、なんかなんかつけないやん、コミッショナーでもコミッショナーと会っちゃうからいけないけども、親方とかさ、でもまあね、副総裁がね代わりに人事やる、理事が臨時を人事をやることにとりあえずなってるけど、それじゃダメな、何か起きた時に、起きないかもしれないよ、起きた時にだから副総裁がやればいいじゃねえ、いやだからその副総裁も今回でもって人気切れになるのよ、だから副総裁にやらせないじゃん、それは理事というレベルなんだよ、じゃあ赤服やらせない、赤服がね、うん、再開してね全国の売店で売り始めて特に名古屋でそれでなんかプレミアついてるバカバカしいって言ってよくしてくだらねえことはよく知ってるね、そうえ、うん、赤服名古屋でね行列ができちゃってバカかっつうんだよ、ずっとなんか行列が牛まで続いたっつうんだろ、牛大垣ぐらい大垣ぐらいですね、うん、はあね、だからまだ人気健在なると、貴重として、貴重貴重のババアなんか公園でもって引っ張るだこで、いや、いやいや社長だからね、ああバカにしちゃいけないよ、ああそう、天下の貴重の社長なんだよ、ただし大阪の貴重だけども先輩貴重、ああまあどっちでもいいけども、ね、うまくもなんともねえけどなんだものね、なんもない、それで日銀総裁は空席になっちゃ困るよと、うん、何が起きても困る、金融の中心だからというそこまで言ったね、さあ来週はね、ね、この揉め方、国会空転してるこの揉め方はね、ひょっとして政界再編ね、つながっていくよと、あ面白いね、矢島としては、うん、その政界再編の姿はどうなんだというのはほら周りでみんな動いてるから、だってさ再現でもしなかったらリーダーシップってのは一応あるけど、幸男さんだって、うん、国王だってやれ、あの管だってないだろ、管勘だよ、勘か、うん、中に何もないから、うん、ほら管かと思ってた、うん、あそうピーマンだよ、うん、だからそういうピーマンだってやめ、おい管ピーマンになったぞお前、出世したぞ野菜になったぞ青臭い野郎だけど、うん、それで、うん、その政界再編は一番面白い、はい、そしてほらお互いに知ってる名前いろいろあるけども、みんな動いてる、うんはい、何が起きても次の、ね、流れに乗れるように主導権取りに動いてるから、はい、そういう話も含めてね、来週やろうこれは、ね、いや来週をお楽しみに、ここからは、さっきの話、うん、何さっきの、いやまあどうぞ、パックンだってほらせっかく来てるのに、うん、アメリカ大統領の話ちょっと触れたじゃない、うん、でやっぱりさアメリカ人が言ってくんなくちゃ、うん、ねまあ三浦和義の話でもいいですけど、いいけどつまんないよ、元社長でね、元社長、ねうん、訴えられると怖いから元社長って言ってるというか、そうなんです、ね、その程度のレベルだよ、でも今ね本当にこんなに日本でオバマ、うん、クリントンが注目されて僕もびっくりですよ、あやっぱり、うんはい、アメリカ大統領選挙初めてだよこんなに注目を浴びたのは日本で、そうなんですよ、テレビが連日取り上げてる、だってその前のケリー大統領対ブッシュ大統領なんですけど、うんうんうん、予備選挙の時ケリーと誰だった、うんうん、そう誰も知ってない、誰も覚えてない、予備選挙はね、そう予備選挙、本選は別よ、そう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 、本選の時は別だよ、うん、パックンいいこと言うよ、もうあの時はポカーンとしてたのに、うん、今回は、うん、それはね、史上初黒人、いやだから史上初女っていう、それもあるでしょうね、うん、いやそれが大きいんだよ、うん、それから共和党民主党が交代でやってるけど今度どうなるとかいろんなことあるだろうけどもさ、うん、女って言っちゃダメだよ、ヒラちゃんだよあれは、まあねビル・クリントンの時代、そうそうそう、もう主にアメリカを仕切ってたと思われてる女性ですからね、上院議員だから、あ今は上院議員ですけど、うん、でもまだね大統領選挙じゃないんだよ、民主党とね共和党で、共和党はマケインで決まってるんだよ、そうマケインっていうか、お二人はもうマケインと親近感ないですか、ないよ、いやすごい年とかも似てるんですよ、年似てたってんなものは、マケインのも知らねえだろ、まあちゃん、うん、まあ、ちゃん、いやいや時々電話あるけど俺出ないからね、あ出なきゃダメだよ、うち電話ね、あそう今日言ってるんですか、マケインの電話を、ヒラリーがね
どこから電話してんのったら下北沢から電話してんのって。マッケンソンの近くまで来たんですか。どこのマッケンなのそれは。でもね、ヒラリー・クリントンはね、偉いよ、もうダメかと、撤退するんじゃないかという寸前追い込まれてまた立ち直ったでしょ。そうなんです。今合格にまたなったでしょ。合格まではないんですけど、また接戦に持ち込んだんですよ。接戦だったよね。あのちっちゃい州10連敗で、もう終わりかと思ったら、そうだよね。オハイオとテキサスで、そうそうそう。もう一気にこう議員数を獲得して、うん、そうなんです。いいところまでまた。上り全くそうだよ、うん、だから伊達じゃないんだよ彼女は。すごいんだ、頭もいいしな。この後はペンシルバニアも残ってるし、うん、ペンシルバニアも大きな評伝で、うん、フィラデルフィアのあるところだね。そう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 、うん、さらにですね、これはすごいですよ。どこ、あのフロリダ、はい、ごめん、さっきオハイオと言ったんですけど、うん、フロリダとオハイオは実はもう一回終わったんですよ、うんうん、でも早くやりすぎて、うん、もうカウントされてないわけですよ。あ、そうなの。そう、うん、あの大議員数でね、民主党はいやそれ早すぎて、あんたの議員はもうカウントされないって言ったんですけど、うん、こうなったらね、うん、僕ら決められちゃうぞと、うん、もう一回予備選挙やろうとしてるんですよ、うん、あ、それは知らなかった。そうなんですよ、うん、だからあの一回ヒラリー・クリントンがフロリダ勝ってるんですよ、うんうんうん、ね、そんだけもう一回やったらそんだけの票を集めることができたら、うん、それはいくらか前のゴアの抵抗もあの影響もある。ゴア前回大統領選挙のわずかな票のひっくり返りで、ブッシュとは、っていうか、あのそもそもですね、フロリダって問題児ですよ、もう州の中の問題児、 あいつは絶対おとなしくしてくれないんだと。あ、そうなの。前も揉めたよな、ゴアの時も。揉めてる、揉めてる。カリフォルニアどうなってる。カリフォルニアは今回ヒラリーに行っちゃって、あそこも多いでしょう、結構数多い。もう一番ですよ。一番でしょ、はい、大臣の数は多い。そう、総選挙でも一番の、うん、なんていうんですか、目玉、うん、カリフォルニア、ニューヨーク、フロリダを取ったら、うん、もう勝利は間違いないと思ってるんですよ。ね、パックンの話、アメリカの話だよな、うん、日本でもこの選挙はさ、あの福井県の小浜市、オバマ氏がねすごいんだ、フィーバーしちゃって、うん、テレビなんかでやってるけど見てない？ない、うん、ないってさ。オバマって小さい。いや、その話は知ってますよ。知ってでしょ、うん、だってオバマと関係ないじゃんよ、発音が似てるだけなんだもん。それは でまあいいや、何でも、うん、村はやっぱり村おこしって言葉があるから、町おこし、村おこし、繁盛した方がいいから。そうそう、やりますわな、有名になりたいからね、うん、だけどその有名になりたいやり方のそのせこさな。よく言った、本当。それに影響乗ってくるそのテレビ局のそのひどさというか、すごさという。だったら俺は男子って、だから男は全部俺のことを評価してね。男子全部男子党だ。全部男子でなきゃおかしいよ。おかしい。おお、だけど言う通りだ。前はあの三重県が中尾美恵さんを起用して CM を作りましたよね。そんなのあったの。そう。知らねえよ中尾美恵。よく何考えてんだ。いや、考えていいこと、変なこと知ってるね。っていうか、そんなこと言ったら福井県も日県の福井さんとか応援すればいいのに。そうだよな。人気切れになるのに。いや、それでね、ね、オバマ氏はね、村岡氏有名になりたい、いいよ、だけどね、オバマさんからね、令状が来たんだって。お箸もらってありがとうって。箸送ったの。箸送ったんだって。よくわかんないんだけど、うん、でね、あの開票のね、予備選のね、途中経過をね、うん、生中継しながら、ね、こういうやつがいるからテレビ局が取り上げるんだろうな、きっとな。お前みたいなやつがいるからテレビ局取り上げる。だって面白いじゃん。だって生中継面白がってんじゃねえか。だってね、生中継をね、アメリカのね、予備選の途中経過を生中継で、市民が、ね、300人ぐらい集まってね、うわうわって言って、隣でフラダンスのおばさんがね、踊ってね、盛り上げたってんだよ、うん、で こっちの方でなんか妙法蓮華経って一生懸命それやってたの。さ、オバマ、オバマ、オバマ、法蓮華経って、オバマ、オバマ、オバマじゃねえんだよ。え、うん、オバマつってるじゃん。オバマって言った？うん、耳が悪いな、こっちが悪いな、うん、耳が悪い。言い訳になってないじゃないですか、こっちから聞こえてるじゃないですか。いや、でもね、オバマ饅頭ってのもあるんだけど。オバマ饅頭もあるんだ。あるの。じゃ、いろいろオバマコンドームとかいろいろ作ればいいじゃねえかな。当選してからだよ、それは。いや、当選する前にやってんじゃねえか、今。今予備選だよ。予備選で、だからやってんじゃねえ、饅頭だろうが。そうそうそう、饅頭とか。やれ、何々そばだとかさ。やってると思う。いやいや、ゲタだろうが、その場所。おかしくてもいい。シャッポだろうがね。だけど、なんでフラダンスだって、普通わかんないじゃない、オバマの応援にフラダンスだって、おばさんが。オバマ死にもかかってないし、オバマ死にもかかってないんですよ、ね。だけど、オバマがハワイ生まれであると。ああ、ちゃんと意味あんじゃん。いや、意味あるんだね。だからって、フラダンスね、応援に。ハワイの踊りだもん。そう、そうだよ。うん、あ、そうか。あ、そこまで気がつかない。そのこと言ったら、あの日本にも一回寄ってるから、うん、だったら普通にお盆踊りとかすればいいじゃないですか。オバマ盆踊り。オバマ盆踊り。
いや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 、ね、パック面白いね、面白いこの人。ああ、あれ長い付き合いでお願いします。あとでじゃあ映画の話。いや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 、いや何しろね。うん、じゃあそうヒラリ村ってのないのかね。ヒラリ村ねえな。ヒラリ町ってのはありそうやん。違う、そんなこと言ったらこのフラダンスのスカートがヒラヒラリしてる。何を言ってんだ。だからあの京都なんかなんとか左上がるっていうのヒラリ上がるしてね。応援になりません、それ。頑張れ頑張れオーバーマン。はい、ティンティンティンラリー。あ、ヒラリ上がった。これが。今日は久しぶりにね、洋画を家元にして、うん、紹介してもらう、はい、後ろにポスターもあります、はい、でパックンもこの映画見てるということで、ね、うん、大好きです。素晴らしい映画だ、うん、なんだけども、たまたま今日はフライ級のね、内藤選手がタイトルマッチやるんです。夜放送あるんですよ。言っとくけどね、フライ級だとかあんなものね、うん、まあ、世界に通用試合やってないな。やってんだ。せいで東洋あたりのタイナとかフィリピンだとか日本中心で、いやいや、それでね、日本ではね、うん、とりあえずね、この2つがね有名なんですよ。ああ、 WBA と WBC ってのが他にもあるんだよ。他にもあるんですよ、うん、WC ってのもあるしね。ウォータークローゼットですよ。そうそう、ちょっと違っちゃったよ。あれボクシングのやつじゃないのか。違う違う、 WBA。 じゃあパックン、この WBA ってのは何ていうの英語で。 World Boxing Association。 難しいな。じゃあ WBC は World Boxing Council。 ボクシングって言うからな、やっぱり日本だとボクシングだもんな、うんうん、でこれは日本でも認められてるというか、世界でこれより他にいっぱいあるんだよな。世界はいっぱいありますよ。オーバマリングだとかね、いろんなリーグ。オーバマリングそれはボクシングにないよ。いや、あるんだよ。あるの？あるある。でもね、これはねフラダンスやってるようなところであるんです。あるあるある。でもこの他にもね、世界では団体あるんですよ、はい、あるんだ。日本ではこれなんです。パトリック言ったように、うん、こんなのバンタム級なんて、もちろん、うん、フライなんてのはね、うん、空母のフライはあるかもしれないけどね、うん、ボクシングとしてはね、選手もいないんじゃないの、うん、アメリカにあの階級はね、うん、あのヘビー級、ライト級、ミドル級とか、うんうん、結構注目されてあるんですけど、うん、このスーパーフライとかライトフライとか、うん、ありえない、うん、いやいや、もう中学生の喧嘩ですよ、この50キロ台の人が。よく言った、40キロ台だよ。40キロなんですよね、ミニマム級とか。ミニマムね、ライトフライ、フライ、スーパーフライ、こんなに分かれてるんだよ。かわいそうですよね。かわいそうって、だってアメリカ人から試合見れば、うん、もう本当中学生同士が喧嘩してて、うん、あのレフェリーなんで止めてくれないのか、うん、そうそう、大人が一人いるんじゃないかって。いや本当レフェリーの方が大きいんですから。レフェリーそう、ちっちゃいレフェリー使えよ。いや分かった。でリングだってロープがこんな辺に来てるんですよね。でもパック、日本人はね、ね、そういう工業的ないろんな問題よりもね、フライ級でね、バンタム級でね、チャンピオンになるって言うと盛り上がったの。そう、昔すごかったの。あ、誰ですか、ね、家元とね、白井義雄ってね、うん、白井義雄フライ級で取ったのが、フライバンタム、ウェルターミドル、いやいや、フライバンタム、ライトウェルターミドルが、うん、その頃ですけどね、やはりそのファイティング原田とか、ね、ミニだとか、うん、そのロングだとかっていうのはなかった頃でね、うん、いや、ミニスカートの話、まあまあ何でもいいよ、とにかくね、うん、なかった頃なんですよ。なかった頃でね、やたら多すぎるよ今はな。だもっと増やせよ、俺に言わせりゃ。ちょっと本当だ、増えすぎだよ。いやいや、本当に1本とぐらいで、ね、ちょっと念のためね、これ今古い懐かしいフィルム見ますがね、日本で4人軽いところで4人チャンピオンいるんですよ。ですからね、フライ級とね、ミニマム級とかね、うん、で今日はこの WBC のフライ級、内藤大輔選手なんですが、はい、懐かしい昔のノックアウトシーン見たいね、うん、これからやるから勝手に仲間に入れんのやろ。ポーンか海老原か、世界フライ級タイトルマッチ15回戦が9月18日東京都体育館で行われました。ゴングと同時に海老原激しくチャンピオンを攻め立てます。1回1分36秒、海老原の強烈な左ストレートが命中、チャンピオン早くもダウンしました。カウント8でようやく立ち上がったポーンへ海老原左右の連打、ポーン再びダウンしました。立ち上がれません。無念の表情で海老原を睨んでいます。
うして海老原はわずか2分7秒でフライ級世界の王座を獲得。日本では白井義雄、ファイティング原田に続いて3人目のチャンピオンが生まれました。イタリアの打たれない男ロポポロに大和魂の藤が挑戦する世界ジュニアウェルター級タイトルマッチ。初回はロポポロのジャブに軽くあしらわれたものの、2回強烈な右フックを命中。捨て身で突破口をつかんだ藤は猛然とメガトンパンチを集中。ロポポロ必死のダッキングも藤の馬力には全く通用せず、よろけるように2度目のダウン。ロープを伝って逃げようとするチャンピオンを追い詰め、5度目の連打。レフリーが止めに入ってついにノックアウト。ハワイ生まれの三世フジは自慢の大和魂で世界の王座を獲得し、嬉し泣きの万歳。勝って兜の王を占める重量級世界チャンピオンの誕生です。だってこいつはあれやハワイアンだろ。そう、フジタケル2世、日系だけどさ、勝って兜の王を占めようとかさ、大和魂とか、この時すごい話題になったじゃない。変な言葉覚えてね、勝って兜の王を占めよっていう日本のことわざがあるの。勝っても被っても大和魂。そうそうそう、まあ、そうわけのわかんないこと言ってね。そうなのよ、考えなっちゃったんだ。まあまあ、だけはドランカーなんだよ、まあね、パンチドランカーってのはみんなねこれになっちゃうんだけど、ね、最後はね、最後なんかあれ、あの運転手やってたハワイで。ハワイで会ったことあります、乗ったよ。これはね、それチャンピオンでボクシングやめてからハワイでね、観光個人タクシーでガイドやりながらね、富士タクシーですか。そう、名前だどうかは覚えてない。だけど藤井武がこれ、あのマジなんだよ、シャレも何も分かんないから、まあ安で、うん、それじゃないもんね。シャレに行ったんだよ、富士タクシーって。あ、そうなの。そうだよ、富士タクシーにかけて富士タクシーって説明するとすごいですよ、こういうのね。いつもこれでたまんないよ。そうか、だからこの番組を続けていく俺のそのなんていうの、生理的なそのね、衰えっていうのはね、これはもうたまったもんじゃねえ、これね。これもいわゆるパンチドランカーになっちゃうんですか。おい、こっちか、シャレか、それ先に言ってくれよ。ね、もういいやだから映画、先に映画行こうよ。映画行こう映画、後ろにポスターある、これは良かったな、これ最高の映画ですよね、はい、俺はやっぱりね、ちょっと俺トイレ行ってくるから、どこでもひっくり返んな、お前大丈夫か、大丈夫大丈夫、トイレって WC のことですね、覚えてないんだ、そう、もう覚えてないあいつはバウなんだよ、本当はね、まあいいや、それ、はい、ここだけの話だけどね、これもう20年経ってんだってね、89年の作品ですね。つまり分かりやすく言うと、つまりこのジョン・クリース率いるモンテイ・パイソンというイギリスのまあお笑いの集団が、このマイケル・フェイリンだとか使って、それでアメリカからこのケビン・クライン、クラインと、これでまあオスカー取るわけですけど、そうなんです、上演賞ね、上演男優賞、はい、でこれをあのジェリミー・カーチスっていう、あのトニー・カーチスとあのジャネット・リーの間にした子供が、まあしたたかな女優ですけどね、これが見事にギャングが全部自分たちで金持ってっちゃおうというね、そういうあれなんで、その下げがたまらない下げなんだけど、これは後で教えますけどね、このシーンなんかおかしいよな、全部これ本当はパンツも履いてないんだよ、全部脱ぐんだ、彼の18番なんだよ、ずっと寝てパンツをあんと放るやつがね、そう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 、これがね、歌いながらでパンツかぶって、わーらーれとか言ってる、言ってる瞬間に、なんか硬いイギリスのなんか上流階級の家族が入ってきて、何やってんだって、いやあんだから何やってんだって、裸のまま逆切れしちゃうんですよね。いや、このあのモンテイパイソンのテープ出てますからね、まあご覧になるといいと思いますがね、とりあえず、このポスターはこのマイケル・ペリンを
これ持ってきてるとこも面白いね、うん、本来はこれが主役かこれが主役、まあ、ここへ主役置いてあるんだろうけど、ね、だってジョン・クリスはあの脚本も書いてるんですよね。もちろんもちろんもちろん、それにノミネートもされてるし、はい、すごい評価を受けてるんですよね。ああもう素晴らしいですよ。世界的な才人というか、まあ、天才に近いような、うん、あの映画人ですよね。芝居もやるし、まあ、いやとにかく VTR をご覧くださいませ。あいや、あ、OK、Fine、Don't worry、Don't worry、Do you know where they've gone? Fine、Fine、Where?Hotel. Hotel? Which hotel? Cathcart Towers Hotel? Cathcart Towers Hotel.Heathrow Airport. Respect! It's Kicker Ken! Kicker coming to Kicker Ken! Kill me! Are you gonna Kicker catch me? Yes! Alright, I'm sorry I ate your fish, okay?Gorbachev, Glasnost, Molotov, Bolyanov, Lenin, Pushkin, Chicken Kiev, Good, Dostoevsky, Rubles, Vladivostok.これいつも自分が言われてるセリフを最後に吐くわけですよね。そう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 。何度でと日本語で言うと、いや、それジェリミー・カーチスの一応彼なんだよね。うん。二人ももちろん、つまり変な話だけど、寝てやって、うん、後で金持ってっちゃおうってやつなんだからね。一緒に金を取るための手段として使うわけですがね。とにかくすごいのはね、証拠を見られたというだけで、そのおばあさんをね、うん、平気の上から石をガガーンと落っこってぶっ殺しちゃうしね、犬は潰しちゃうしね、このどもりの口の中にクーッ、あのフルーツは放り込んじゃうわね、そうんとこ入れてね、うん、彼が飼ってるその、なんつうかね、魚、魚、あの、うん、我々熱帯魚と言いますけど、向こうで何て言うんだかわからんが、それを見てる前で食べて残酷極まるってないわけよ。これだってあのこれ私と寝よう、つまりこれが捕まっちゃったから、いやこれいいな、これが捕まっ、いや今出てないけど、つまりあの多分誰もついてきてないですよ、うん、いいの、いいの、俺だけ喋ってりゃいいの、それでこれを隠すっていうね、うん、これは作り物です。本当は来たやつ の, その奥さんの顔を隠すんだけどね、そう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 、これ前あの、うん、ポスター用に撮ったやつなんですかね。それでそのなんぞてと、つまりこれに無罪にしてもらおうと思って、うん、これじゃないですよ親分を、うん、それで今度近づいていく、その都度これができてね、うんうん、これでなんぞてとこいつはバカだバカだっていう、そのバカとだけは言うなっていう、うん、そのギャグの塊が最後になってバカーたれーってことになってくるわけです。これが叫ぶ、うん、これは本当にやってるんですこのシーンは。あ、ぶら下げてるんですか。はい、これカメラが最初はあのカメラがぐるっと回るとこのシーンになるんですけど、これ本当にぶら下げてるんですよ、うん、はあ、これあのあれですよね、あのこの人が謝れって言って、そうそうそう、謝るわけない、謝らない、うん、謝る、何があっても謝らないって言って、うん、次のシーンで、すいませんでした坂さんになって謝りしてるんですよね。それで、はあ、このいろんな部分が入って、外国語を聞くと性的に興奮するっていうね、でこれがイタリア語喋るでしょ、うん、そうするともうたんももだえもだえたん
でこれ あのロシア語はあんまりうまくないんだけど、でもロシア語を聞かせるともうたまんなくなっちゃうという、そういうところからね。で最後にはこのバカにされるだけバカにされてたやつが今にローラー持ってきて弾いてやるという、さんざっぱら弾けるもんなら弾いてみろこの野郎捨てるうちに、下がセメントだってのは忘れちゃって、それで動けなくなって弾かれて、あれも本物に撮ってます。え、そうなんですか。はい、これは違うけども軽いんだろうけど、ズブズブズブって中に入っちゃうシーンが、へー面白い、英語でフィジカルコメディが、これね、私はねやっぱりあの、アレック・ギネスのマダムと泥棒っていうのとね、それから、その次に来るぐらいの、レディー・ギガ、映画ランキングで2位ですか。あのコメディ部分ではもう2位ですね。コメディとしては最高ですよね。最高です、トップと言ってもいいです。僕はずっと古いから、アレック・ギネスですからね、まだ若いピーター・セラーさん出てる頃なんですけどね。最後に一つだけね、ギャグの作業教えんのよ、そいいやいや大丈夫ですよ、どうせ見る気ないでしょ。見る気ないかな、うん。お待たせしました、ちんだんちんだんのコーナーです。今週も他では聞けない談志師匠のちょっといい話、困る話です。それでは早速どうぞ。ね、今のワンダとダイヤね、現代も同じかな、うん、そうか、そうさ、ワンダという、フィッシュネームコールワンダか、最後にこの二人はまあ幸せに、あれ乗るのちょっとまあいいや、なると、そのジョン・クリースと、ジェイリミー・カーチスは今パトリックに教わったんだけど、ジョン・クリースが芸名に使ってたその時の役柄、アーチー・バンカー、アーチー・リーチか、アーチー・バンカーってどっかで聞いたことあるぞ、まあいいや、それはあのケイリー・グランドの本名なんだ、そこまでしなかった。でもね、ちょっと自慢したいのはね、最後に2人は幸せになったと、ジョン・クリースとジェイリミー・カーチス、そしてあのマイケル・ペリン、ペイリンとも、彼はこの喫音がなまって、いや治って、水族館の案内人になったと、うん、それでケビン・クラインですよね、役でね、で最後にどうなったかって言うと、アフリカの司法長官になったって言うんだよね。これ分かんないんで、映画の役にも出てないんですよ、映画館のね。ということは、その彼がその以前に撮った映画で日本の題名が遠すぎた、遠すぎた橋じゃないな、その映画でアパルトヘイトで追われるんです、彼は、はい、で逃げまくるんですね、遠い夜明けでした、ごめんなさい。それで逃げまくるという、もちろんアッテンボロっていうのはそういうのは得意ですからね、この逃げるとかなんとか、でその逃げまくって、いや逃げ切ったという映画が当たったんです。でそれをもシャレにしてアフリカの司法長官になった、南アノと言ってもいいでしょう、司法長官になったという、こういう洒落た話があるんですがね、もちろん言ってるけど分かんない部分も随分他の映画ではあると思いますがね、とりあえずあのね、ちょっといい話っていうのはね、なぜここでもってね野瀬先生を吐いちゃったかっていうとね、これね受けが全然違うんですよ、例えば私の、まあ、ちょっとしたいい話で、私があの参議院に出る前に衆議院に出るんですよ、陳さんも出てたと思うんだけどね、衆議院に出て私が東京八区という、なぜ選んだかっていうと、銀座浅草上野、まあ、新宿もそうか、まあとにかく銀座入って、新宿は違ったが、新宿は、そんなとこから出たって、あんたね中間人口は多いけど、つまり住んでる夜間人口はないよ、票にならないよって言った時に、なくてもあってもそんなことは関係あるもんか、格好がいいだろうと、銀座でもってやってるってな、案の定落選しましたよ。だけどね、まあ八王子の人には悪いけど、八王子だか立川だかね、あっちの方から葛飾の方から出てるね、で落選するようか、格好のいいことだけは確かですよ、ね、でその時に男子です男子ですってマイクばこんな声になっちゃってね、回ってた。それで黒門町、今上の一丁目なんて矢場の丁目になったけど、あの黒門口ですね、将棋隊が戦ったという、あの歴史のある、
歴史のある町の名前を変えんなこのバカ野郎、まあ俺こっち置いといて、でそこに有名な桂文楽、俗に黒門町の師匠と言われた師匠が住んでましてね、長屋に、話が長屋なんですよ、今みたいにすぐやで金持つとね喉やれ、うん、誰かの執念だと思うんですよね、民主党の執念だと思うんだけどね、でそこへ来てね、まあ入ってきました路人とかね、こういうやらなんて、こういう小さなマイク持って、はい、えで、まあ今助師匠もそこに長屋に住んで、これは余談ですけどね、立川談志でございます、談志でございます、談志を文楽師匠談志です、よろしくお願いします、窓がガラッと開いてね、用がすよ、これだけの話なんですよね。これ文楽を知り落語を知ってる人間にとっては何ともたまらない粋な話なんです。男子です、男子、あ、師男子です、よろしくお願いいたします、用がすよ、文楽師匠口調でもある用がすよっていうね、我々の世界にとって、また落語級ファンにとって素晴らしいちょっといい話、まあ誰でも分かるっていう話で、あの新庄師匠ですね、どうも世の中はってと、で話は2つありましてね、で廊下で、廊下じゃない、まあ廊下というか、ああ、まあ、こっちは庭ですね、そこで弟子かなんかいたんでしょう、そこへそのジェット機がその急降下してきたらしいんだよね、キューン、で新庄師匠、危ないよ、つんのめったらどうすんだいっつって、つんのめったらやらん、だからその信仰があって弟子にね、そのところにその子供かなんかが、まあ、うんこしちゃったのがね、これ取ってきない子供たて孫言ったら、信仰番が紙も手で取んな、手で取んないといい百姓になれないよっつったこういうね、これもまあ、なんかね、こう面白い話なんですかね、野瀬陣平のせいかね、あのスタジオ中がなんか凍りついたような感じになっちゃってね、大変面白い話なんでございます、はい。この番組はご覧のスポンサーの提供でお送りしました。そろそろお時間となりましたので、締めに家元のジョークをどうぞ。私は、まあ、野別言うんですけど、あの東京メトロのアナウンスの女の野望、とにかくもう何とも嫌ね、だけど地下鉄便利ですから使うんですけどね、あの東京メトロの連中ね、たまには東横だとか西武に乗ってね、ちゃんとしたアナウンスを聞け、この野郎、どうだぞそうしないと日銀の総裁が、いや日銀の総裁が決まんないよ。例えばね、パリへ着いたらね、オルリーのね、空港のアナウンスが恋の文句に感じるっていうくらい、瀬戸にバーとかなんとかって言ってるのが、そういうその魅力があるという、五条線じゃないの、飛行機やなんて言うんだよ、ご搭乗の皆様に申し上げます。この飛行機はもうすぐラスベガス空港に到着いたします。どうぞ皆さん、財布のベルトをしっかりとお締めください、はい男子でございます、男子を文楽師匠男子です、よろしくお願いします。